結構あれだね。おー、かわいいじゃん。てかよく見たら相沢エマのさ、エマのエマのさ A の部分猫ちゃんになってるやん。これ今気づいた。猫ちゃんの足跡があったり可愛いですね。使おう。これサブ PC のマウスにしようかな。サブ PC のキーボード相沢エマエディションだからマウスもそうしようかな。